どうしたんだ俺。なんでまだ立てる？負けたのに。楽しくなってきた楽しくなってきた俺のやりたかったこと全部できる。もう少し戦えそうだ。心臓の音も面白い。これが俺の最高地点だ。これだ。ギアフィンシャ負け負け負け